はい、皆さんこんにちは。今回はですね、前回の回答募集の2問目のね、回答編ということ でやっていこうと思います。で、問題をもう一度言いますと、任意次数の実正方行列 AB に対し FAB イコール0行列となる、実非可観多項式、実係数非可観多項式 F で0でないものは存在するかという問題でしたね。はい、で答えを言いますと、これは存在しないというのが答えになります。で、まあ、以下その説明をしていこうと思います。そうですね。で、まず簡単のためにね、F の次数が2の場合を考えます。一般の次数の場合ももう同様ですので、一応例として F が、まあ、2次以下ですね。まあ、その場合を考えます。で、ここで、V というね、ベクトル空間、これ R7 ですね。V イコール R7。7次元の実ベクトル空間というのを考えます。でその規定 V1 から V7 を、適当に取ります。でこの、ね、V1 から V7 を、XY についての2次以下の単項式に、対応させます。まあ、これがちょっとした発想なんですね。はい。でまあ、以下では、ね、式 F に対応したベクトルをカッコ F というふうに表します。で V1 イコールカッコ1、V2 イコールカッコ X、V3 イコールカッコ Y、V4 イコールカッコ XX、V5 イコールカッコ XY、V6 イコールカッコ YX、V7 イコールカッコ YY ですね。こういうふうに7つです。まあ、この2次以下の単項式が7つあるので、R7 としたわけですね。はい。さて、このね、V、7次元のね、空間ですけどね。V における線形変換、アルファとベータというのをここで考えます。で、アルファというのはね、カッコ F に、カッコ F をカッコ XF に移すような、線形変換ですね。だから、まあ、例えば Y、カッコ Y だったらカッコ XY に移るわけですね。うん、ただし、その X をつけて3次以上になってしまったら、もう行き先が対応するのがないので、まあ、そこはもう0とします。ね、はい。で、まあ、今度、ベータは、今度は Y をつけるわけですね。カッコ F をカッコ YF に移す、線形変換で。これもまた3次以上になると0とします。だから、カッコ X はカッコ YX に移りますけども、カッコ XX とかはもう0に移る。まあ、カッコ0ですね。それに移るということで。要するに、まあ、αX イコールカッコ XF で、モード I3 と。ここで I3 というのは3次以上の単項式が生成する、まあ、多項式のイデアルですけどね。で、ベータ F は、カッコ YF ですね。モード I3 と。うん、一応具体的に言いますと、まず α は、α カッコ1イコールカッコ X、α カッコ X イコールカッコ XX、α カッコ Y イコールカッコ XY。で、αXX はもう0ですね。あと、まあ、XY も YX も YY も、これも0になると。まあ、0。まあ、カッコ0と言ってもいいですけど、まあ、0ですね。はい。で、ベータは、ベータカッコ1イコールカッコ Y、ベータカッコ X イコールカッコ YX、ベータカッコ Y イコールカッコ YY。で、ベータカッコ XX は0だし、あと XY も YX も YY も0になるということですね。はい。で、このアルファとベータがあるわけですけども、このアルファとベータの表現行列をそれぞれ A、B と置きます。で、こういうふうにしたときに、FAB をカッコ1に作用させると、カッコ FXY になるわけです。で、モード I3 ですけども、まあそうなるわけです。まあこれ実際やってみればわかりますよね。例えば FXY イコール XY という、まあこういう式だとすると FAB というのは AB になるわけですね。ということは FAB カッコ1というのは AB カッコ1なわけです。で、この B カッコ1はカッコ Y なので、これイコール A カッコ Y ですね。で、これはカッコ XY になるわけです。だからカッコの中に XY、 つまり F そのものが入るという形ですよね。で、F がもし条件満たすならば FAB というのは、まあ、もう必ず0行列なので、FAB カッコ1というのは、これ0ですね。0。まあ、すなわちカッコ0です。ということは、この0というのが、そのカッコの中身、FXY
なので、F イコール0ということになりますね。はい、ということで、これがまあ2次の場合ですけども、一般の次数、まあ、F の次数が一般の、まあ、D としましょうか。まあ、D の場合でも同様ですね。はい、で、まあ、一般の D の場合は、M イコール2の D プラス1乗引く1と置きますね。まあ、こうして、V イコール RM と、M とします。そうすると、その規定を、DG 下の単項式に対応、ちょうど対応させられますので、あとはもう同様の、ね、線形変換を考えることによって、FAB が高等的に、0行列ならば、F イコール0というのが導かれます。うん、ですね。だから、条件満たすものはない、F はないと。その条件だともう F は0でしかありえないということですね。はい。で、今、2変数で考えましたけども、これ、一般の R 変数の場合も同様ですね。はい。ということで、条件満たす F で0でないものは存在しないということが言えました。はい。ということで、これは答えですね。はい。今回のね、動画が参考になったという方は、高評価、チャンネル登録とよろしくお願いします。またコメントなどもしてくださると助かりますので、お待ちしております。それではね、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。